じゃないか。誰がやった。どうしてもう終わりか。塵となれ。とどめだ。何？上の相手は俺たちだ。どこのどいつか知らんが、いい度胸だ。誰でも構わぬ。俺の相手になればだが。父さんが二人。タイムパトロール。貴様たち、そこのカカロットを連れて逃げろ。来い。俺はまだ暴れ足りぬ。何？冷気だあいつ。やむをえん。こいつを使うぞ。大嫌いだったろ。今回は特別だ。封印が解けたか。君たちか。
僕の実験室を壊したのは北か冬、おめえの計画はもう使命だ。君たちはやりすぎた。これじゃ計画が台無しだ。罰を食らえ。動けるんだ。おめえを捕まえるのは俺たちの任務だ。激闘の果てに崩れゆく監獄惑星。次回スーパードラゴンボールヒーローズ、オーラがケリをつける発動。身勝手の極意、絶対見てくれよな。